んなコウモリ初めて見た。うわ、今からね撤収の方していきたいと思います。最悪です。最悪。うまいものを知らなかっただなんてめちゃくちゃ損してる。寒いはずだわ。雪積もってるもボックスと思いきや、見てください、お茶売ってますね、自販機で。すげえ。ゆるキャンでも出てきたお茶屋さんですね。トーマス発見です。すげえ、リアルトーマスや。っていうか風が強いし雨降ってきてるし、どうが気になります。はい、こんにちは、あずきデラックスです。今日の方はね、観光を兼ねたキャンプになりますね。左方向です。ただいまキャンプ場の近くのスマタ橋の方に向かってますね。スマタ橋の方には夢の吊り橋っていうのがあるんですよね。吊り橋も楽しみですね。でもね、これ見てください、あいにくの雨なんです。キャンプ場予約した時はね、あれマークついてたのに、のぼじでなの、のぼじでのぼじでのぼじでなの。これ行くの？めちゃくちゃ遠いこれ。うわ、すげえ。硫黄の匂いです。限界、硫黄の匂いめちゃめちゃしょる。トンネルです。よっしゃ、夢の吊り橋下り口着きましたね。よし、行こう。うわ、滑りそうこれ。うわ、怖いわこれ。うわ、足元がね。怖い、怖いこれ。下見れば余計怖いですねこれ。意外と怖かったですね。もっと怖くないと思いましたが、この足場がね、やっぱり揺れるっていうのが怖いですね。不安定さが、高さもあるし。さあ、今から304段のね、橋を上がりたい、橋じゃないよ、階段上がりたいと思います。走って、途中まで数えてたんですけどね、もうめちゃくちゃ急な階段なんですよこれ。
見て、おかしい。もう桜散り始めてるのに雪降ってきてる。雪に変わってます。何万だ。展望台の方はわざわざ来たのに、ほとんど木でね隠れちゃってますね。あー、めちゃくちゃいい雪が降ってるわ。なんでなんでな、なんでなんでなんでな、これわあ、これ白くなってきてるわ。はい、もう駐車場の方戻ってきましたね。今からキャンプ場の方向かいたいと思います。あーもうね、なんでか知らんけど火が出てきてる。駐車場戻ってきた途端火が出てる。歩く時火で出てよ。めちゃくちゃ晴れてる。こんなことってあるんだね、こんなことってあるんだね。歩いてる時は雨が降る、不思議な不思議な、あずきデラックス。うわ、すげえ綺麗。あー、見えましたよ。やった、到着、到着だ。風ないかな、木が揺れてないぞ。やった、もしかして風ない、これ。めちゃくちゃ綺麗、グリーンですね。これエメラルドグリーンってなるのかな。はい、サイトの方決まりましたね。めちゃくちゃ気持ちがいい。さっきと全然違いますよ。めちゃくちゃ張ってる。ありがたや。さあ早速ね、設営の方していきましょう。さあ今からね、撤収の方していきたいと思います。抜けって言いながらね、風が強いんでね、無理でした。無理や。一応ね、他のテント持ってきてるんでそっちにします。ちょっとね、風が強かったんで、もうパーチシェードを諦めて、もう一個のテントを広げたいと思います。しかも雨降って濡れちゃった。さあやり直しですね。一からやり直しです。しかも今は風止んでるんですけどね、まあ強い時があったら困るんで、もうね、落下傘のように向こう浮いてました。やばかったのよ本当に。ということで、こちら今日はね、コールマンのツーリングドームに変更ですね。変更です。そしてこちらコールマンのタープですね。こいつとセットで立てていきたいと思います。とりあえずね、こちらのタープは新しくお乳なので、でかさがどうなるかわからないですよね。
風がすごいですね。やばい。風だけはどうにかしてほしい。夜が不安になっちゃうから、これ。夜が不安なのよ、何が嫌って。台湾パインになりますね。これめちゃくちゃ美味しいはずです。糖度がね14度って書いてましたね。めちゃくちゃ色もねオレンジ色で美味しそうですよね。台湾スイートパインいただいちゃいましょう。おお、わあ、めちゃくちゃいい香り。めちゃくちゃ美味しそうですね。柔らかいわっていうか、うわ、めちゃくちゃ柔らかい。熟してますって感じですね。うわ、よだれ出てきた。よいしょ、食べ応え満点。台湾パインいただきます。いただきます。もうちょうどね電車が来たみたいですね。戻ってきたみたい。台湾パイン食べるって感じじゃないですよね。風がね、やっぱりね、冷えますね。体に当たると冷えるわ。これ、夏でしょ、これ。あー、来た来た。美味しい。雨の方がね、かなり降ってきましたね。体が冷えながらのパイナップルは最高ですよ。忍耐力が養えますね。これは咲いてんのに。すごい数やな、これ。強風で、ね、曲がっちゃいました。こっちに変えますね。こっちの方が強いのよ。よっしゃ、よしよし。こんなに高くせんね、もう一度ですね。よしよし、よっしゃ。あー、こんな曲がっちゃってますね。
もう最悪だ、この、まあ真ん中だけダメになっちゃったな、これ変になっちゃってますね。あ、割れとる。もうね、日も沈んできましたっていうかね、まだ明るいですね。やっぱね、日が沈むのも遅くなりましたね。あそこの桜は咲いてたけど、今日は雪も降ってたけど、でもね、風がね、なんか止んだ感じです。一回ね、すごい突風が来てから、そこからね、雨の方もこれで止んだかもしれませんね。ありがてえ。今日の方の料理はね、しかも鴨料理なんですよね。鴨、人生初にね、鴨の料理をしてみたい。鴨って言ってもね、鴨ロースを作るだけですけどね。鴨ロースね、鴨ロース丼とね、鴨ロースそば作っていきたいと思いますね。楽しい。これほどくのめんどくせや。とりあえず1本ずつにね、分けましたね。束だったやつをこれ、よし、これで火つくでしょう。火つきそう。よし、行きますよ。遊んで、あー、ついたついた。よし、ついたついた。ついてるけど、でかくはならんの。ダメか、ダメか、あれダメか、あれダメか。あー、ついてんねんけどな。もうちょっとケバケバにしましょう。ケバケバにするってもね、これ擦るだけです。ケバケバ出たかな。あ、ついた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 よ。つきましたよ。すごいわこれ。あちゃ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 あ、あかんかんかん、消える消える。あ、消え、あ、大丈夫や。よしよしよっしゃ、これで OK でしょ。今日はね、しかもね、店員さんからもらってるもんがあるんですよ。店員さんからね、この杉の葉をね、もらってるんですよ。これ袋いっぱいにもらってるんですよ。こんな袋いっぱい、こんなケース使えへんわこれ。よっしゃ、こんなケースも十分です。あー、っていうか薪足すの忘れてた。火がついたんで、とりあえずね、こちら玉ねぎスープの方作っていきますね。に、え、こんなやってられへん。これ測ってられへん。コンソメ、コンソメうまいから、これこれうまいんだわ。お、入れすぎか、これどれぐらいかわからないですからね。よいしょ、よいしょっと、はい、よっしゃ。さあ、今日の5本目、お米をね、どうしても米がやっぱ本命になっちゃうんですよね。米ってうまい、うまい、ほんと。米なしでは食材が生きない、ほんとにね。皆さんもそう思うっしょ。皆さんも絶対そう思ってるはずやわ。よっしゃ。あ、やっぱね、風があるとね、全然違いますね。寒さが違う。なんや、この寒さは。よし。わわわわわ、よし、巻いて待つだけです。これがもう画期的なんですよね。よいしょ。うわー、いい香りしてるわ。それではね、合鴨の表面の方焼いていきますね。油たっぷりめに、たっぷりめに入れて焼いていきましょう。さあ、合鴨焼いていきますね。人生初合鴨、
ょっと油を過ぎたかな。よいしょ。すっげえ油。なにこれ。また油の水たまりができてる。ネギの方もね、焼いていきましょう。ネギがうまいんだわこれ。焼くだけの方がいいかな、焼いて煮た方がいいのかな、やっぱり。あー腹減ったよ。よし、このね油を吸わせていきましょう。よし、ちょっと待ってよ。これこの油をね、すげえ、これこの油やばい。ネギに焦げ目をつけていっちゃいますよ。ネギが香ばしくなるまで待ちましょう。よし、そろそろね、片面、おお、いい感じ。このね、ネギの焦げたところです。香ばしくて美味しいですからね。この香ばしくするためにね、我慢してました。もう片面焼いたらいいでしょう。うまそう、めちゃくちゃうまそうやん。やばい。あー、ネギのいい匂い、いい香りしてます。よし、 OKOK。 さあ、この間にね、ちょっとタレの方を作っていきますよ。さあ、ネギを焼いてる間にね、こちらタレの方を作っていきますよ。醤油、うわ、かなり入れすぎたかこれ。入れすぎやな、ちょっと。まあでも醤油使いますからね。みりん、そしてマルーですね。マルーの方もね、入れていきます。ザラメちゃん、ザラメの方、さあこの中にね、あれかけていきます。よっしゃ、全部入れて。よし、ここにね、さっき焼いた鴨を浸していきますよ。グツグツしていきます。よっしゃよっしゃ、これ楽しみやわ。かなり楽しみですね。やばやばいわこれ。やばいっしょ。煮詰めていきましょう。春菊の方も入れておきます。あ、よいしょ。ネギうまそう。もう鴨とネギは取り除いて、タレの方煮詰めていってますね。これ煮詰める意外と大変なんですよ。これ焦げないようにね、これかき混ぜながらやってます。うまそう。
これ絶対うまいやつ、米にかけたらうまいやつ。すっげえ油出てますからね。風が冷たい、風が寒いですね。ああ、わわわわ、すげえ炎がすごいことになってます。見て、あの炎。それではね、ご飯の方ついていきますよ。丼を作っていきましょう。よいしょ。ああ、腹減った腹減った、お腹が空いたぞ、お腹が空いた。よいしょ。ああ、うまそう。大丈夫かこれ。もうこれぐらいにしときましょう。これ1合ぐらいだと思うんですよね、きっと。これ 1.5 合いっちゃうか、これ。だいぶいってんね、これね。全然入ってないようで、かなり入ってますからね。これぐらいにしときます。よっしゃ。こちらね。さっきね、炒めた鴨とネギ、そして煮詰めたタレ、ちょっと絡めていきますね。絡めての、よし、鴨丼の方作っていきますよ。もうかけるだけ、これ乗せたら完成です。これね、そばとも一緒に食べなきゃならないですからね。ちょっと置いときましょう。よし、 OKOK。 ちょっと待ってよ、スープもね、これ、うん、この濃いね、スープをかけちゃいます。もうネギがね、これちなみにもう中からズルムズルム系に出てきちゃったんで、どこ行ったんだって感じです。ネギちゃんも、よっしゃ、 OK、 食べていこう。よし、完成しましたよ。早速食べていきたいと思いますね。いただこう。ああ、スープついてきます。よいしょ。いや、ああ、重たい重たい。うわー、うまそう。玉ねぎスープの方いっちゃいますよ。うわー、むけてる、つるむけになっちゃってる。よし、わしの頭皮じゃこりゃ。うまそう、やつだ。よいしょ。うわ、すげえ風の音。トリスレモンハイの方いただいてきますね。いただきます。さあ、それでは皆様、お疲れ様です。本当にね、お疲れ様です。いただきますね。いただきます。ああ、今日も無事に終わったかな。本当にこの風がね、夜どうなるかが心配ですが、とりあえずもう食べていきますね。いただきますね。あはブルッとくる。冷えた体にブルッとくる。さあ、このそばをね、ちょっとオンで食べたいんで、お湯の方を沸かしてるんで、この希釈していきますね。お湯で希釈していきますね、熱湯でね。さあ、まずはそばの方から取っていきますね。おいしそう。これそばね、もうジャブジャブつけちゃいます。ジャブジャブつけて、もうだいぶ冷えちゃってますけどね、このそばも。そして、鴨、鴨がネギしょってなんちゃら。よいしょ。よし、これで食べていこう。ネギネギ、こちら、そう、お蕎麦の方食べていきましょう。うまそう。さあ、もう湯気が出てませんね。いただきます。うん、うん、めちゃくちゃうまい。めちゃうまっ。やばい。ただあったかくしてたんですけど、氷に入れたのかと思うぐらい冷たくなってますね。びっくり。うん、鴨うまっ。そしてコテコテ。
さあネギとも食べてみましょうね。ああ鴨と相性抜群。見てこれ、ちょっと 横にね、ほら横になってるそばが。それぐらい強風なんです。うん、うまい。これアリやわ。寒すぎますね。寒い。さ、寒い。風がね、もう風がなければね全然違うんですよ。風がなければ全然暖かいんですよ。まだ暖かいわけじゃないけど全然マシなんです。あ、もうこれ、あ、寒いよ、寒いよ、寒いよ。風の方向きたくない。風の方向きたくない。うまい。こんなにうまいのかも。あ、うん、寒い。寒い寒い。防寒持ってきてしないで、これ寒いよ。落ちたね。さあ叩いてきますね。あ、おった。やばい。こんなに冷え切ってても味の濃さがカバーしてる。めちゃくちゃうまい。うん、やば。こんなにうまいものを知らなかっただなんてめちゃくちゃ損してる。うん、しかもね、鴨を食べると免疫力アップするらしいですよ。うん、病気にならないために。ネギとめちゃくちゃ合う。あ、米下の方あったかい。嬉しい温かみが。うん、今日はねやっぱり風が強いだけあって皆さん困られてますね。倒壊されてる方もおられます。さっきからね何度か倒壊してるみたいです。うわ、これやばいわ。大丈夫かな。こんだけ寒くてもね食べたいっていう欲求はねすごく出るっていう。もうそばもまとまりだしてる。うそ、やばい。これそばやばい。落としちゃう。そばやばい。本当はねこれオンで食べようと思ってたんですけどね、今日は無理でした。オンにするね時間がなかった。もう余裕がないですね。風とね寒さで、あ、寒い。でもねこれ食べたらめちゃくちゃうまいですよ。うん、これかなりうまいわ本当に。ああ、鼻水出てますね。もう昭和の私の小学校の頃にもね鼻水垂れてる友達いました。あの頃って鼻水こう普通に垂れてる子いました。鼻水を飲んでる子もいましたよね。今っていませんよねそういう子。不思議。寒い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 。そしてあまりも寒いね。
スープだけはね、いくらなんでもね、温め直させてもいただきました。もうこれだけが唯一温める食材なんで、いやこれでお風呂入った気分になろう。ちょっとうまそう。よいしょ。ああこれこうやって、ああ顔顔、ここに、ああここに降りたい。さあ玉ねぎスープいただきます。わ、また風来た。風のすごいの来るよ来るよ、これ来るよ。やばいの来た。見てこれ、ほら剥がれてきますね。ジュルンジュルンのがね、剥がれてきます。わわわわ。さあスープのをいただきますね。あっつい、あった、うまめちゃくちゃ。ああ目玉親父やったら絶対使ってる。寒いはずやわ。雪積もってるもん。しかも風ダブルで寒い。今日はジンギスカンになります。羨ましい。うわうまそう。完成や。うまそう。ああこの音うまそうや。よし、いぜ。待て。チッチルチルルルチッチ、チッチルルルルルチッチ。おそる、おそわり。よし。ああ、よく食べてる。こんなところにネギが転がってる。このネギめちゃくちゃ太いですよ。まあ、よかった。ああ美味しそうに食べてくれてるわ。よかったよかった。って言ってたらもうゆずちゃんも、かねがあずきちゃんも完食です。あ、びっくりやわこりゃ。おったまげー。なんやそれ。下にはアブト一路キャンプ場が見えてまいります。コウモリいる。すげえ。こんなコウモリ初めて見た。あちらの橋は奥大井湖上池を挟んで2つにかけられておりまして、2つの橋を合わせた長さは474メートル。